はチルドレンです。私たちは、チームとして個人を4つの観点から見て評価した結果、全員 A 評価になりました。まず最初に、より良いミーティングになるように努力したかについては、1人でも努力する意思がなければチームにまで悪影響を及ぼすということがみんな各々分かっていたので、常に向上心を持つことで、よく基礎演習でゲーム感覚でいろいろやってたと思うんですけど、そのゲームでもいかに1位になれるかということを考えながらチームをより良くするために頑張ってきました。次に個人課題、割り当てられた課題をこなしてきたかです。各人が各人なりのベストを尽くすことでチームのベストを向上していくようにして、誰も忘れてきちゃったっていうのがないような、そんなチームでした。積極的にミーティング中や授業中に発言していたかについては、みんな自分の意見とか相手の意見から汲み取ってプラスして自分の意見を話すなどしてミーティングがスムーズにつながるようにしてくれていました。最後にチームが頑張ろうという雰囲気を作ったかですが、学習共同体として常にチームの雰囲気作りは重要な要素でありますが、みんながみんな頑張ろう、そして楽しくやっていこうとして常に笑顔の絶えない、そんなチームでした。はい、基礎演を愛し基礎演に愛されたチーム、中チル最高、イエーイ。中川先生ありがとう。では3班のチーム振り返りを、行っていきたいと思います。まずこの評価の基準の選定、レジュメ見ていただいたら分かるんですけど、評価基準の選定理由といたしましては、チームミーティングに関して、個人ではなく他人の目で見て評価する項目を主に、盛り込みました。で、評価方法なんですけれども、こちらもA とか B だとちょっと分かりにくいかなと思ったんで、5段階評価で、3を平均値として、出しました。で、評価の方なんですけれども、こちら簡単に私の方から、各個人について見解を述べさせていただきますと、遅刻欠席することなく課題も、この2人の、文章を中心に、支柱となって、中川先生のお腹の、主力となって、くれてた2人でした。2人ともとても癖が強くて、違った視点から意見を出してくれたり、あとはすごいこだわりがある2人だったので、とても話に深みが出る、欠かせない存在でした。私に関しましては、リーダーでちょこっとまとめたぐらいなので割愛させていただくんですけれども、データ化してみて分かったことは、うまく、班でバランスが取れていたのかなと思いました。いい役割分担ができていたということで、忙しい時期各個人であったんですけれども、その際にもうまく、役割を分担して、なんとか乗り越えたり、してこれました。で、またチームの雰囲気としても打倒1班を目指したり、あとは4班のすごいなんていうんですかね、文章量あれに負けないように食らいついていきたいと、その目標もあったので、楽しく、班活動を行えたのではないかと思います。以上です。ありがとうございました。辛かった人、はーい。でも楽しかった人、はーい。中川先生のお腹ありがとう、イエーイ。声が出ません、すみません。私たち2班は他の班に比べて個々ですけど、法的知識が全体的に薄くて、県内調査をはじめ課題とか中間試験の評価が低いことがとても目立っていたというのは反省です。で、また課題をこなすことに必死すぎたりとか、最初の頃はみんな人見知りで遠慮しがちなところがあって、なかなかミーティングがうまくできなかったっていうのも原因で、こういうのに影響しているのかなと思っています。で、個人としましては、下の表をご覧ください。ちょっとあんまり喋りたくないので、ちょっと個人でお願いします。全体的にまず仕事が早くて、かつすごく冷静に物事を判断していただけるので、チームの中核となっていろいろと行動していただいて、すごいありがたかったです。
学的な知識がすごい多いせいか、すごい意見がすごい面白くて、かつあとすごく発言していただけるので、ミーティングの温度が上がってすごく感謝しています。本当に個性が強いんでしょうね。ものすごくなんか意見が3人同じでも1人だけこうじゃないのみたいな意見とかも多くて、すごいやって楽しかったです。で私はすごいなよなよしてて皆さんに迷惑をかけちゃうようなすごいダメな班長だったんですけど、頑張ってこれたんじゃないかなと思っております。はい。で4人ともこの経験を生かして今後3年生でゼミを選ぶときとか、あと2年生でまた多分コース選択とかがいろいろ変わってきて大変だと思うんですけど、そういうのに全部活かせればいいかなと思っています。以上です。打ち上げラーメン食べに行くぞ。終わりです。終わりです。4班のチーム振り返りを始めます。評価は5段階評価で、平均を3にして5の方が上っていうふうにつけました。で、まず最初の項目でチーム愛なんですけど、このチーム愛っていうのはミーティングの円滑な進行のための準備、雰囲気作り等の、最低限度のライン、チームへの貢献度を評価しています。で班活動に不可欠な要素だと思ったので評価基準にしたんですけれど、全員あまり差がないので1つにまとめて、チーム愛という形で5評価にしました。で、その後の評価に関しましては、他の評価よりも詳しく差がありそうなものを選んでいきました。で、第一に発想力です。で、発想力は他の人が思いつかない意見を出したかが基準となっています。で、意見を多く出したかではなく、メンバーの考えや視野を広げることに貢献したかで評価に差をつけようとしました。結構いろんな意見を出してくれていたので評価が高いです。で、情報力の第2の情報力は、我が班が初期から大切にしていたものだったので評価基準にしました。で、ライブラリーや工学研究室に行って本を借りていたので、評価が高いです。で、第3に行動力です。正規ミーティング外の活動を評価しています。ごめんなさい。で、応用力、次の応用力は、ミーティングにただ出るだけじゃなくて、実のあるものにできたかを測るために評価基準にしました。で、全体をまとめて、4班はやる気と団結力に満ちていて、とってもいい班だったと思います。以上です。3時間にも及ぶミーティング、他の班から怖いと言われるほど頑張りました。クトゥルフ最高。はい、では、基礎編半年間お疲れ様でした。イエーイ。そして中川先生ありがとうございました。学んだことを生かして今後も頑張るぞ。